本で80ドルするアンカーボルトと普通のアンカーボルト、一体何が違うのか知っていますか？注意してみてください。この普通のアンカーボルトは一度しか使えません。だから固定した後に一度締めるともう二度と外せません。例えばコアドリルの固定や道路工事やプレハブ建設で使うものは基本的に一時固定用です。使い終わった後に外そうとしてももう抜けなくなってしまいます。ではこのアンカーボルトはどれくらいすごいのか。穴に入れて打ち込んでしっかり固定。そして使い終わった後、ネジを少し緩めて下に押し込むだけで簡単に引き抜くことができます。もっと役立つコツを知りたい方は、ぜひいいねとチャンネル登録をお願いします。